こんばんは。今日はこちらの食材を使ったあんこう鍋に挑戦していきます。まずネギを切っていきます。白菜を切っていきます。次に椎茸を切っていきます。次、絹豆腐を切っていきます。お水600ml に料理酒、みりん、お醤油、和風だしの素をよく混ぜておきます。お鍋にまず白菜をセットしておきます。おネギもセットしておきます。しいたけ、こちらも。最後にあんこをですね、盛り付けておきます。すごいね。さっきのタレをかけつつ火をかけます。特製あんこう鍋の完成です。美味しそう。あんこう鍋完成しました。早速いただいてみたいと思います。使うのがじゃん、こちらの柚子ポン酢をとある方からいただきましたので、こちらでいただいていきたいと思います。ありがとうございます。あんこう寒くなってきたらね、たまりませんわ。では、いただきます。うまい。最高やね。最高。今日も大成功です。めちゃくちゃ温まるし、うまいな。